ああ、皆さんこんばんは。白米一口でたくあんを4枚食う男、デンジーです。よろしく。今日はですね、以前お話したあれは1986年頃ですか、私がやってた勤めた仕事から離れた後、まあ、自分の会社を立ち上げて、その後いろいろなことがあって失敗した、その失敗談をですね、言っていただこうと思ってます。うまくお話できるかどうかわからないんですけども、あれは私が年齢的には49歳ですね。で、私の人生でもやっぱり一つの転機になったところです。それでその会社というのも一体何ができるかな、とこう考えた時にですね、普通はやっぱり今まで自分がやってきたことをやろうとか、まあ考えるもんなんですね。まあその辺は浅はかなところなんでしょうけども、まあ、私も一人もれずそういうふうに考えてですね、今まで長い間やってきた会社関係のいろんな付き合いの中で、まあ、仕事のノウハウも分かってるし、まあ、労務管理的なそういう内部の仕事は別にしてですね、その事業としてのノウハウもある程度分かってるし、人間関係もあるし、なんとかいけるんじゃないかというようなことがありました。それから何か自分でできるんじゃないかという気持ちもありましたからね。それでその時、まあどうせやるなら一応格好をつけてね、株式会社ということでやろうということで、まあ、資本金は1000万でしたかね、まあ、かき集めましてね、これはもう見せ金で、まあ、できたんですけども、まあ、かき集めて、立ち上げました。まあ、今は株式法が変わって、まあ、ゼロでできるんですけどね、当時はそういうお金もいったんで、まあ、それなりにまあ大変だったんですけども、それを立ち上げて、でその会社として今までやってきたことをやろうとは思いながら、まあ、ついでにいろんなことをできるようなことにしようという欲張りがあって、その会社の定款の中にその会社の目的っていうのをこう書くわけですね。まあ、その中で、まあ、トップとしては一応、まあ、当時、まあ、ちょっと下火ではあったけども、不動産業をやろうと、まあ、売買賃貸も入れてですね、まあ、いろんなことでもう応用できるんじゃないかということで、宅建免許も取引主任者の資格があったし、で、まあ、宅建免許も取ってたんですですからね、まあ、それでやろうということで、でそれ以外にここに、まあ、まあこの間ちょっと引っ張り出して会社の定款の中の目的があるんですけども、まあ、不動産の売買賃貸とかね、から建築工事業とかね、からもちろん宅地造成業、これ大変です。まあ、全て外注を頼ってるんですけども、それからまあ建設機械とかね、船舶自動車、こういったその部品の再生とか機械加工とか、これはまあ大体本業だったもんですから、まあそういった関係のこととか、それから、工作機械ありますね。まあ今はもうほとんどコンピューターですけども、その頃はまあコンピューターもあったんですけども、つまり一つの製品を作るためにいろいろ、まあ例えば丸いものとか平面度を出すとか、あるいは平面の平面ソドって言いますかね、磨くような仕事とか、そういう CN 度とかいうようなものをきちんとする工作機械そのものの再生ですね、修理っていうんですかね、そういったものも手掛けようというようなこともどせました。それから、ちょっと一転して、その食堂喫茶レストランの経営とかね、それから損害保険の代理業とかね、それから印刷関係ね、ポスターカタログの印刷物を作ろうとか、これはもう今でもどんどん新聞なんかでも広告入ってますからね、まあそういう印刷業っていうのは本当にもうトップから底辺までもういろんな仕事があるんで、まあ、そういったこともね、ちょっとできるんじゃないかとかいうようなことでいっぱいこう出しました。でそういったことでスタートするのはしたんですけれども、その頃にですね、まあもちろん事務所を構えてやりだした。
で当初はもちろん小さな事務所でスタートしたんですけども、まあその頃その私が独立してやるといったことが、まあ、こう情報として流れてですね、まあ、その頃に、まあ、ある若者のグループが、来ましてね、で私が立ち上げたその会社でさせてほしいと、会社の中でその取り上げたらどうかというような申し入れがありました。というのが先ほど言いました印刷関係の仕事ですね。でそれは彼らは一つの、そうですね、5、6人のグループだったかな。でいろんな彼らも精通してて、すでにいろんな仕事をやってる、まあ言ってみたらプロみたいなもんなんですけども、彼らがその私の会社で扱ったらどうかと、で責任は全部自分たちでやると、営業から、まあ、企画から仕事、それから集金業まで全部自分たちが責任を持つから、とにかくその私に対してもマイナスになることじゃないんで、やったらどうかというような申し入れがありましてね、私もまあ自分は自分で他のことをやればいいし、それは一部門としてやったらいいと思って、それを OK しましてね、スタートしたんです。で全然私の経験のない、まあ、事業部だったんですけども、まあ、彼らは彼らで最初のうちはね、まあ、今までのつながりの仕事があって、それをこっちに持ち込んだような形だから、まあ、これだけの受注があって、これこのぐらいの金額があって、経費がいって、利益はこのぐらい出るとか、まあ、そういう計画書も全部出してきましたから、まあ、最初はそれを安心して、まあ、信用してですね、やってたんです。でそこそこの、まあ、利益は出たとは思うんですけども、まあ、しばらくしてからですね、なかなか計画通りにものがその上がってこない、収益が成績が上がらないというようなことになって、いろいろちょっと調べてみたら、実はそこで、まあ、早い話がですね、彼らはそのグループでもってこの私の会社の中でやってはいる、社員としてはやっている、まあ、給料も払ってるんですよ、いながらですね、その受注とかものを自分たちの、私のわからないところで操作しだしたということが分かったんですね。まあ、その時点で、まあ、それはもう当然そんなことをするわけいかないんで、一応切ったんですけども、その途中でその仕事を切って、私の会社の名前で仕事をしてるもんですから、その責任は大統領の私にかかっていくというようなことで、調べてみたら、支払いはちゃんとしないといけない、で当時は手形を出したりしてましたんでね、入るべきものは入ってこない、で払うものは残ってるというようなことで、まあ、手形が来ても、期日が来てもそれを落とせないというようなことになると大変なんで、まあ、いろいろ工面してやってたんですけども、まあ、それもうまくいかないというような状態にもなって、まあ、それにましてですね、その少し前の段階でその受け入れたそのグループの一人がね、まあ、これは時効だから話するんですけども、そうですね、まだ若かったんですけども、まあ、結婚して子供が、まだ1歳くらいの子供がいる社員だったんですけど、金を貸してほしいというようなことで申し入れて、まあ、それなりの事情がありました。聞いてみるとね、で本来ならば、まあ、そういう金は公私混同してはいけないんで、まあ、貸すんであれば自分のポケットマネーを貸しゃいいんでしょうけども、まあ、小さな規模でやったところです、なんて、もうもちろんそのつもりはいたんだけども、一応とりあえず回せる金っていうのは会社の金を渡したんです。まあ、金額的には知れてるっていうか、まあ、100万ぐらいだったですかね、まあ、90何万だったと思いますが、まあ、土下座して貸してほしいっていうようなことで、貸したんですが、なかなか返ってこないと。実はもう最初はそういう資金繰りに困ってたんで、まあ、90万100万っていう金がやっぱり大きかったんですよ。でそれがそのうちにその社員がいなくなって来なくなって、でこっちも困るんで、その彼の家に行ったりしたんですけども、うん、まあ、やっぱり奥さんと赤ちゃんがおってですね、とてもその請求できるような状態ではないっていうんで、まあ、そのまま泣き寝入りになってはいるんですけども、まあ、そういったことがいくつか重なりました。
からその部門をやるだけのグループが動くためにその営業者がいるわけですね。その営業者なんかも一応、購入して、まあ、月風だったと思うんですが、まあ、それをその部門に与えたようなことで、もうどんどんその資金繰りに困って、まあ、普通にはもうその部門はもうストップしたんですけども、その後始末がまあ大変でした。その印刷関係の外注先っていうのはそこそこ大きな会社で、こちらが手形決済しないときにできないというようなことで不当たりになるわけですから、本来ならば大変なことになるんですけども、私はまあ知らなかったとはいえ、やっぱり知らないでは済まされないんで、その会社へ行ってですね、何社か行って、お詫びをしてですね、事情を話して、まあ、許されないものであれば、まあ、これはもうそれなりの、対応しないといかんと思ったんですけども、まあ運良くというか、非常に理解していただいて、まあ、この際仕方がないから、まあ、そのできる段階で、まあ、できるんだったらちゃんと始末してくださいっていうようなことを言われましてね、まあ、頭を下げてそのままになってるんですけども、まあそういったことがありました。でその会社そのものは、ずっとなんとかその不動産関係でもやると思って不動産も動いたりしてるんですけども、不動産でのいろんな売買では、いろいろその抵当権のついたややこしいものがあったりして、一応契約になったもののそこに、今社会問題になっているような人たちが入ったりして、まあ、大変なこともあったりしました。で、まあ、不動産の話は別にしてですね、でそのままずっと来たんですけども、当時はまあ、賃貸売買というようなことよりも、まあ、あちこちにそのマンションの建築が盛んになりましてね、まあ、今でもそうですけども、立地条件のいいところではその白地の八個の勢いっていうんですか、まあ、どんどんこう立っていったようなその流地域で、まあ、これからは売買とか賃貸よりは、まあ、そういうマンション管理の方がいいだろうということで、そういう方向へ行こうと思いました。それで、まあ、今ですね、まあ、その当時からもそうですけども、そのマンションの管理会社というものもいろいろちゃんと法的に認められて、まあ、立ち上がっておりました。まあ、大手がたくさんありますね。大手の建設会社も全部そういう、管理部門も持ってやってます。まあ、当時ほとんどのマンションが、まあ、小さなマンション別ですよ、大きなマンションというのは、そのオーナーが、まあ、自分のところで管理できないから、ほとんどがその管理会社に、まあ、依頼するというようなことが多かったですね。で、会社、建設会社そのものが管理部門を持ってるわけですから、オーナーから受注してマンションを立ち上げて、その後自分のところの管理会社で経営していくと、契約、当然契約していくというようなことで、オーナーは当然な形でそういう管理会社にと委託契約を結んでるというようなことが多かったし、現在もそうだ、ほとんどがそうだと思います。まあおそらくもう 100% 近いところがそうだと思いますが、私の場合は当時やっぱり管理会社も今ほどきっちりとしたそのマンション管理課適正化法とかですね、そういう法律にちゃんと、守られた管理組合でもなかったんで、管理会社そのものに問題があるっていうようなこともあったんですね。というのはどういうことかというと、まあ、ご存知の通り、マンションの居住者は管理費っていうのを納入しますね。でその集まった管理費っていうものは修繕積立金もそうですけども、それは管理会社が徴収したものを管理会社の名前で銀行口座に入れてる。これはおかしな話なんだけども、当時はそういうことがまかり通ってた。ところが管理会社っていうのはそのマンションだけじゃなくて、いろんな物件を抱えてるわけですから、そこにいろんな経費も発生する。それから管理会社内部でもいろんな問題でですね、金もどんどんいるわけで、赤字になったりすると、その管理組合から預かったよそ様のお金を流用していくということがあってですね、でそれを補填していければいいんだけども、できなかったところ、必要な時にその管理会社に
預かったものを返せなくなる、支給できなくなるというような事件が起こったわけです。まあ、ご存知だと思うけども、そういうことがあってですね、それではその管理組合として安心できないいうんで、管理組合の立場で管理会社に物を申していく、管理会社を、まあ、言葉は悪いけども管理会社を管理していく、監視していくというような立場になろうということで、私の会社がある物件の、まあ、ちょっと大手の物件ですけども、その管理組合と契約をして、管理組合に対して、きちんと管理ができているかどうかを、まあ、見ていく循環、そういう立場の契約をしたんです。で、当時その今お話したような新しい法律ができたもんですから、管理組合のお金を預かるという場合にはやっぱり供託金を入れるような、そういう法定の資格があるんで、そういうことは管理会社に任せてですね、それ以外のいろんなものについては、マンションのものについてはその管理組合そのものが、理事会が対応していけばいい。まあ、例えば、そこそこのマンションですと、まあ、決まって、そうですね、まあ、電気設備の点検とかね、それから消防設備の点検とか、あるいは普通は植栽、木をいっぱい植えてますから、その植栽の管理だとか、これから生活してるわけですから、いろいろ、まあ、例えば地震になったらその辺が崩れたりするとか、だから共用部のその修理の発注とかですね、それからまあ個々のお家での、いろんな問題が発生したりします。じゃあそういったものは全てその理事会で処理したら、すべきだという考えで、で私の会社でそれを全部引き受けてやっていたということなんです。でそういうことは、おそらくそういうことをやってる管理組合というのは、まあ、あまりないと思うんですけども、まあ、そういうことをやってて、で今私その会立場が今離れてから、まあ、3年ぐらいになるんですけども、私がいなくなってからでも今までのやり方を踏襲しているということを聞いております。でそれはまあ、なかなかその既存の管理組合が、契約して管理組合が全部やってる、管理会社ですね、管理会社がやってるところをそのやり替えるっていうのは非常に難しいですけども、そういうことが、まあ、できれば、まあ、ある意味管理組合にとってはマンション側にとっては、まあ、一つのメリットがあるんじゃないかと思いますけども、そういうことをやっておりました。まあ、しかし、まあ、経営者としてはですね、いい加減な発想でスタートしたということで、思いもしないいろんなことがあって、まあ、利益を追求しないといけないのになかなか入ってこないっていうようなことがあって、未だにその会社としてはあるんですけども、まあ、一応今は、休眠状態になっております。それで、なんか分かりにくいと思うんですけども、この間質問皆さんからいただいた中に、まあ、会社をスタートする場合どうしたらいいかとか、まあ、それに似たようなお話があったと思うんですけども、私はまあ経営コンサルタントでも何でもありませんので、そういうまともな話はではないんですけども、まあ、経験上ですね、私が会社を立ち上げる場合にはどうしたらいいかとか、自分自身を、これからどういう仕事をしたらいいかというようなことを考える場合にですね、そうですね、多くはその今まで自分がやってきたことをやればいいと、すでに市場があってそこに参入するというような、形では非常に難しいと思いますね。でしかしそれがまあのれん分けというような形で、ちゃんとその渡米先をもらい、後の面倒も見てもらえるというような、まあ、そういう恵まれた条件であれば、まあ、しばらくはいけると思うんですけども、これもいつまでもというわけでいかないと思うんですね。まあ、そういったことが一つと、それからさっきお話したような会社組織で自分ができると、その中にいる時にはできると思っても、そこを飛び出したら、まあ、いわゆるただの人っていうか、まあ、よく言われることですけども、なかなか会社組織におったようには周囲は見てくれないということですね。ですから
そういうふうに考えると、まずそういうすでにある市場に飛び込むっていうんじゃなくて、まあよく言われるベンチャー企業っていうようなことで立ち上げる人は、そういうことではなくて、例えばですね、経営の神様と言われる松下電器ですか、松下幸之助さんですかとか、まあ社名で言うと、ソニーさんとかね、まあいろいろたくさんありますけども、やはりオリジナルのものを持ってスタートしてる。で、こういうオリジナルのものであればですね、これから市場はいろいろ考えられるわけで、そういう場合に、まあいろいろな人の電気を見たりしてもそうですけども、まあ一人二人の発想でですね、もう小さなところからスタートする。まあよくガレージからスタートしなさいということ言われますけども、そうだと思います。だからいきなり、事務所を借りてやるとかね、工場を借りてやるとか言うんじゃなくて、まあ自分のこういう小さな部屋でも、車庫を利用してね、いろいろやってみるというようなところがスタートして、でそこで少しでも利益が出るようであればですね、その改造をしていくのにもうどんどんお金いるわけですから、少しずつ前進するようにしていく。それで、人を必要であれば採用していくというような形でね、やっていくのが一番いいんじゃないかと思います。企業をやるとどうしても常に資金というのが必要になってくるわけで、仮に今一つの今やろうとしているものが、例えば製品が売り出したと言ってもですね、いつまでそれが続くかわからない。で、経営者というのは常に次のことを考えてですね、やって、それには次のことをやるには資金がいるわけですよ。で、大手の会社というのはそういう研究部門というのがあって、まあ、それはそれでやってるんだけども、普通はそういったことでは持たない。ですからその辺を順序を間違わずにですね、少しずつ根気よく慎重にやるということが必要だと思いますね。まあ、IT 産業とかね、AI 産業とか、まあ、そういったものはありますけども、ものづくりでなくてね、頭で勝負するというのもありますけども、これやっぱり相当な人でないとできないんじゃないかと思います。まあ、そういうふうに考えるとですね、なかなか独立するというのは難しいんですけども、さっき言った既存の産業の中でもですね、その大手でできない仕事っていうのはあるんですね。特にまあよく話題になるのが、機械、精密機械なんかそうですね。で、宇宙産業なんかの一つの部品など、まあ東京でもそうですけども、大阪なんかでも、小さな本当30坪100坪ぐらいのその小さな工場で、どこでも負けないような、大企業ではできない、そういったものを作っていくようなことはよくあるんですけども、それはそれでそれだけの知識と技術とかノウハウを持ってやでないとできないことなんですね。だから難しいと思いますが、若い自分っていうのは何か俺にできるんじゃないかと思いますからね。じゃあそれは、そういう気持ちは大切にして、まあやりたいことがあればね、いっぺんやってみると、挑戦するっていうのもいいと思います。まあ年齢的には30歳くらいまでね、いろんなことをやって、挑戦したらいいと思いますよ。まあ乱暴な考えではなくてね、まあ、それなりに慎重に、まあ、市場調査もして、でとりあえずやってみるということで、まあ、できなかったらまた夢は叶えられる時が来ると思います。それをアレンジしてね。なんかややこしい話で分かりにくいと思うけども、口も回らなくて夜もここになってくるとね、なかなかダメだね。てかちょっといっぱいやってるしダメですよ。だけど気持ちはね、そういうことです。まあ失敗した男ですけどね、まあしばらく頑張ります。皆さんも頑張ってください。 Thanks, you shot me one time. Thanks, you shot me two times. Bang, bang, bang. She shot me again, but she's gonna be mine. Who can say bang, she shot me one time. Bang, she shot me two times. Bang, bang, bang. She shot me again, but she's gonna